山猫先生、最近部下の相談や仕事の調整が重なって肩こりと頭痛が増えたんです。夜中に目が覚めるとつい SNS を見続けてしまって朝も起きづらくなりました。でも私は部下を支える側ですし、このくらいは自分で何とかしないといけませんよね。支える側にもセルフケアは必要だよ。まずはいつもの自分から何が変わったかを見てみよう。セルフケアは自分で気分転換をすることですか？それも一つだね。セルフケアは自分のストレスに気づき、対処法を学んで実行すること、必要な時に自分から相談することも含まれるよ。職場ではセルフケアだけでなく LINE ケア、産業保険スタッフ、事業場外の専門家による支援を組み合わせるんだ。ストレスへの反応は身体面、心理面、行動面に現れることがある。不安、イライラ、落ち込み、意欲や集中力の低下など心の変化も大切なサインだよ。その中から生活で気づきやすい3つの窓をドクター山猫の見方として紹介するね。痛み、眠りと食べ方、気晴らしの変化だよ。病名を自分で判断するためではなく、いつもの自分との違いを見つけるためですね。1つ目の痛みには頭痛、腹痛、腰痛、肩こりなどがあるよ。私の肩こりや頭痛もストレスのサインなのでしょうか？ストレスで現れることはあるけれど、体の病気や怪我など別の原因もある。ストレスのせいと決めつけず、急な痛み、強い痛み、続く痛みは医療機関へ相談しよう。2つ目は眠りと食べ方、寝つけない、途中や朝早くに目が覚める、反対に朝起きられないといった変化があるよ。食欲が落ちる、食べ過ぎる、吐き気や胃の不快感が続くなど、食べ方や胃腸の変化にも目を向けよう。繰り返し吐く、食べたり飲んだりできない時はセルフケアだけで済ませず、早めに医療機関へ相談してね。3つ目は気晴らしの変化だよ。飲酒や喫煙、予定以上の買い物や課金、ギャンブルに使う時間や金額が増えていないかな。深夜までゲームや SNS を続けるようになることも生活から気づける変化だよ。ゲームや SNS を使うこと自体がいけないのでしょうか？一律に悪いわけではないよ。やめたい時間にやめられるか、睡眠、仕事、家計、人間関係に影響していないかを見よう。やめにくいのは意志の弱さではなく、相談して良いサインだよ。喫煙や不安や不眠を和らげるための飲酒はストレス対処として進められないんだ。変化に気づいたら次はどうすればよいですか？まず睡眠と休息を回復の土台にしよう。その上でストレスを和らげるための健康的な行動を意識して選ぶんだ。呼吸法やストレッチ、楽しめる運動、音楽、映画、読書、創作、親しい人との会話などが候補になるよ。趣味と言えるものが思いつかない人はどうやって選べばよいでしょう？そんな時は普段の仕事でよく使っている部分を休ませ、違う種類の活動を試すのも一つのヒントだよ。座り仕事なら散歩、体を使う仕事なら映画や読書、一人で集中する仕事なら会話、対人業務なら静かな一人時間などが考えられる。英会話なども本人が心地よく楽しめるなら選択肢になる。ただしこれは正解や義務ではなく、体調や好みに合わせるためのヒントだよ。良い方法を知っていても忙しいと後回しにしてしまいそうです。だからストレス解消のために行動すると意識して、いつどこで何分行うかを小さく予定に入れよう。明日の昼休みに10分だけ外を歩きます。それでも不調が続いたり強くなったりしたら私も産業医に相談します。いいね。少し楽になるか、無理なくできるか、翌日に響かないか、健康や生活、家計を痛めないかを確かめよう。できない日は5分に短くする、別の日へ移す、今日は休む、どれも選べるよ。達成を競う課題ではないんだ。どのような時は自分で整えるだけでなく相談した方が良いですか？いつもと違う状態が10日から2週間ほど続く時は相談を考える目安になるよ。ただし期間にかかわらず症状が強くなる、生活や仕事に影響する、
やめたい行動をやめにくい時は早めに相談しよう。部下を支える上司はつい自分のことを後回しにしがちですね。そうだね。でも上司自身も一人の働く人だよ。上司も自分の痛み、眠りと食べ方、気晴らしの変化を見てほしい。上司が自分の疲れを相談しても部下を見放すことにはならないんですね。もちろん部下への対応を一人で背負わず、自分の上司、人事、産業保険スタッフと連携することが上司本人と部下の両方を守るんだ。セルフケアはいつもの自分との違いに気づき、健康的な行動を選び、必要なら相談することなんですね。その通り、一人で我慢するためではなく、早めに自分を守り、使える助けにつながるためのセルフケアだよ。部下を支える人も自分のセルフケアを忘れないでね。急な強い症状や食べたり飲んだりできない状態があるときはセルフケアで様子を見ず、医療機関へ相談してね。死にたい、消えたいと感じる、自分を傷つけそう、具体的な方法を考えているときは一人で抱えず、今すぐ身近な人や医療機関へ差し迫っているときや、すでに自分を傷つけたときは119番だよ。ご視聴ありがとうございました。